2021年第2回英検準1級の3分の2が正解の選択肢になっているので Trust っていうのが Trans と同じで超えるとかですね。ので始まりましたブリティッシュチャンネル。さあ今回も行ってみましょう。2021年第2回英検準1級の単語問題の分析していきたいと思います。受けた方々お疲れ様でした。はい、今回もですね、私がおすすめするアプリケーションデタタンのデータをもとに分析していきたいと思います。なんとデタタンですね、もう毎回ですね、動画出すたんびにですね、 iOS 版しかないです、 Android 版ないんですか、 Android 版ないんですか、出ました、 Android 版ですね。はい、ついに Android もリリースされましたので、ぜひ概要欄から見てみてください。はい、それでは分析していきましょう。1問目ですね、答え Outweigh。 Outweigh、 この Out プラス何々っていうんですね、結構いっぱいあるんですよ。 Outsell だったらそれよりも売れる、 Outwit とか勝るとかね、いろいろあるんですが、 Outweigh っていうのはそれよりも重いよ、だからそれよりも重要だよ、それより勝ってるよっていうやつです。今回合わせて3回出てるということですね。で、出たたにはそういうですね、今までどんだけ出てるかっていうデータも載っていてですね、今回は25問中ですね、正解の単語全部載ってました。すべてデタタンに掲載されているものでしたので、デタタンをちゃんとやってた人だったら全問正解、イディオムも含めてですね、できたと思います。ぜひアウトなんとかですね、勝る時に出てくるっていうのは覚えておいてください。これ別の問題にも出てますもんね。続いてスペーシャスね、この広いっていうやつですけど、これはまあ知ってる人多かったんじゃないかな。スペースの形容詞形ですからね。今まで出てきた回数は7回ということで相当多いですね。で、続いて3番サーキュレーション。あ、これトイックでも出てくるんですけど、発行部数とかっていう意味ですね。こうサークルとか丸から来てるんですけど、本とか雑誌とかがこうね回ってるよっていうんですね。この流通っていうので覚えやすいですね。で、4問目がファナティカルですね。はい、ファナティックとかね、言ったりしますし、かつてファナティカリーですね、副詞で登場しているわけですね。ファンっているじゃないですか、わーって応援する、それってファナティックから来てるので、それを縮めたものなんですよ、もともとだから非常に覚えやすいですよ。次はスタディリー。はい、頑丈に丈夫にってですね、スタディっていうのが丈夫な頑丈なので、トイックでもねよく出てくる表現ですが、英検準1級でも3回登場してるわけですね。へえ、そんなん出てるんだ。続いてナーチャーですね。はい、育てるってやつですけど、今回ナーチャーリレーションシップっていうやつで登場しましたね。関係性を築いていく、育てていくっていうので登場です。次7番がエミッションですね。はい、 E が外、ミッドが出すなんで、エミットっていうのは放出するものです。そこからエミッションっていうのが放出されるもの、だからガスとかね、まあ CO2 っていうのが今回は載ってましたけど、文中に。そういうので非常に覚えやすい、簡単に覚えられますね。次は remort。 まあこれは簡単ですね。はい、遠くのっていうやつ、 remort control ですね、リモコンっていうので有名なやつです。はい、これも3回登場してる。で、続いて faint ですね。はい、倒れちゃうですね。5回も登場してるんですね、だいぶ多いな。で、次が clarity。 こうクリアであるっていうとこから来てるので、これも非常に覚えやすいです。あ、クリアの名詞形だって覚えておけば大丈夫です。続いて dip ですね。で、今回は dip in sales だったの、セールスがこう下がっちゃう、 dip こうですね。で、覚えづらいっていう人も結構いるんですけど、いや簡単ですね。最近はね、 dip ってなんかソースにつけてこれ食べるときディップって日本でも言うので、このイメージを持っておいてください。こうすると簡単に覚えられます。はい、これ過去3回登場してます。で、次は habitual。 まあ habit から来ているので、これ覚えやすいですね、習慣的になっているやつですけど、 habitual は6回の登場してるんですね、過去に。え、続いて面白いのは vain ですね。はい、 vain ってどうですか、知らない人多いですよね。だから in vain の無駄なっていうのは知ってる人が多いと思うんですけど、うぬぼれの強いとかね、そういった意味で使ったりしますね。あ、 vain 意外と3回も出てるんだ。次が rational、 合理的な、ロジカルな意味ですよね。実はこれ私別のテストさっき受けたんですけど、思いっきり出題されてました。今までに3回出てますね。え、続いて15番はファカルティですね。ファカルティにはいろんな意味があるんですけど、能力とかっていう意味があったりするんですけど、アメリカではやっぱり大学の先生たちですね、教えてる人たちの、だから今回もファカルティメンバーズアッタカレッジという形で、今回も大学で教えてる先生たちの意味で登場してましたね。で、まあ学部の意味もあったりするんで、慶応大学なんかファカルティオブレターズって言って文学部っていうんですね。だからいろんな意味がある単語です。ファカルティは3回登場してますね。16番はサステイン、支えるなんですね。サスが下、テインっていうのが持つです、下からこう持っている。で、サステインは3回登場して、3分の2が正解の選択肢になっているので、ちょっと正解になりやすい単語ですね。まあいろいろあるから、持っておくね、保持する、リテインとかオブテインとかね、メインテインとかたくさんありますね。続いてローテイトですね。ローテーションって日本語でも言うので、だから覚えやすいですね。だから今回はローテイティングシフトですね、シフトをローテイトするね。
ローテーションするってやつです。5回も今まで登場してるんですね。正解になったのは初めてなんだ。なるほど。で、続いて、エンパース、はい、衝動ってやつですね。パウスがこの、これ脈拍とか、こう、押す系から来てるんですけど、中に押すっていうのが来てますけど、3回登場してる単語になりますね。で、19番、ああ、はいはい、トレスパスね、はい。トレスパッシングっていうので非常によく使われる表現ですね。トレスっていうのがトランスと同じで、超えるとかですね。で、パスがそれ過ぎるなんで、超えて過ぎるっていうやつから来てますね。まあ自分自身も、ね、ああ、これトイックの写真にいいな、ここ入ろうかなって思った時に、そのアメリカ人の友達にトレスパッシングだからって言われたことがありますね。それじゃ不法侵入になっちゃうよって言われたことがありますね。トレスパスは括弧5回登場してるんですね。かなり多いですね。次は outsmart。はい。出ましたね。またマサル系ですよ。アウトプラススマート。誰かよりもスマートであるってことですね。だからさっき言ったアウトウェットでマサルと同じような感じですね。賢くてマサルんだっていうことです。今回チェスのゲームでしたね。outsmart his opponent。 オポネント敵ですね。次は weary。 はいはい、 weary ですね。疲れた。今週大学受験の授業で教えた単語ですね。はい。過去6回も登場してるんですね。で、しかも3回正解になってるってことは、半分 50% の確率で正解になってますね。これは出ることが多いんですね。はい、続いて、イディオムですね。plunge into ですね。はい、plunge っていうのがこう下に下がっちゃうですね。このグラフとかでも、この折れ線グラフとかを表すときとかにも使える表現ですね。今回は飛び込んだですね。plunge into the sea ですね。海に飛び込んでっていうので出てましたね。過去1回プランジが登場していると。で、続いてダイダウンですね。まあこれはこの表現を知らなくてもおそらくこれだろうなっていうのでできたんじゃないかと思いますね。この風が弱まるっていうので出てましたけど、まあ多分イメージできたんじゃないかなと思うんですね。4回も出てるんだ。しかもそのうち2回正解だから、これも 50%。 続いて call off。 あー、 call off ね。はい、キャンセルの意味。これはできんじゃない。12級とかのレベルじゃない。プットオフ延期するとコールオフキャンセルをですね、ごっちゃ混ぜにしちゃうんですけど、プットオフは P でポストポーンと言い換えられるし、コールオフはキャンセルで C と C でつながってるから簡単に覚えられるんですよ、これ。結構わかんない人いるんですけど、これ簡単です。これも2分の1、50% の確率で今のところ登場してます。で、続いて live on。live on the salary。はい、そのサラリーで生きていくってことね。これも2回登場して1回正解になって 50% という形ですね。で、見るとですね、今回初登場した単語もだいぶありますね。やっぱりデタタのすごいところは、この初登場した単語がアプリなので加えられますから、すごくない？やっぱりイディオム問題は苦労する人がいるんじゃないかなと思いましたね。で、デタタはですね、単語だけじゃなくてイディオム問題もやることができますので、イディオムの練習ですね。それの練習スタート。Have a hand in。 Have a hand in と手が入ってるの、関与してる。で、それをこう調べるやつっていうのがこうやっていろんな語源とか様々なもので、で、僕は物書き堂っていうのを使ってるので、物書き堂のイディオム検索とか物書き堂の例文検索っていうのでいけるので、こういう風にエクサンポーのところに行けるんですよ。で、あ、ジーニアス載ってますね。Have a hand in the business とか、仕事に参加する、関係するとかっていう風に、こうやってやることができます。あ、length。これも簡単、長々とでしょ。length。で、これもだから、制服とかに行くと、こうやって見れますね。あ、length。あ、arm's length とかなんだ。へぇ、あ、length、ここですね。こういった形で調べることが可能です。Take sides with。サイズだから、見方でしょ。あなたのサイドを取る。これも見れるの。リーダーズ、オーレックス、エイスクラウンだとイディオムのところに載ってる。見方する。で、多分エグザンポでやると、はい、ジーニアスとかにも出てきてますね。チームに肩入れする。おぉ、ランダムハウスには出てないんだ。へぇ。なんていう風にですね、非常に勉強になるんですよ。このやっぱ飛ぶ機能っていうのはものすごく使えますね。そしてそんなデタタンが、なんと Android 版がリリースされたので、Android 版のプロモーションできましたんで、ぜひ見てください。プロモーション動画です。はい、どうだったでしょうか。ということで、英検受けた方々、お疲れ様でした。ぜひ、この解説を参考にして見てみてください。はい、デタタンは概要欄に貼ってありますので、ぜひぜひダウンロードして使ってみてください。はい、ご視聴ありがとうございました。Thank you for watching。受験された皆様、お疲れ様でした。